今回は護身術に役立つ本っていうことの紹介で、笠井正彦さんっていう方が書かれたですね、関節護身入門っていうのが、今売ってます。でこれが自分が読んだ護身術の本の中では非常にレベルの高い本だなと思いました。もう分かってる方はもうすでに実践されてる方もいっぱい見えるとは思うんですけども、改めてですね、関節護身のその重要性っていう部分でいろいろ勉強になった部分があるんで、もし興味が湧いた方はですね、関節護身入門で検索していただければ、書籍とまたは Kindle の方で、電子書籍の方で手に入りますんで、検索していただければと思いますんで、それでですね、その中で、一番ちょっと自分がですね興味あったっていうか、そのこういうことはなかった、聞いたことがなかったなっていうのが一点あって、要はですね、誤診で考えるべきですね感染症のリスクっていうやつなんですけども、いきなりですね、暴力を振るってくるような人間ですよね。いきなりこう暴力を振るってくるような、ちょっとイカれたような人間っていうのはですね、生活がすさんでるっていうことが多いらしいんですよね。ということは、そのすさんでる生活によってですね、感染症を患っていることが多いという実例があるらしくて、例えば C 型肝炎とか B 型肝炎とか HIV とかですね、血液による感染症ですね、そういうのを患っている方が多いと。で例えばそういう人たちが襲ってきた時に素手で対応した場合ですね、そうすると素手で拳で殴ったりとかするとすぐ手を怪我したりとか、口の中を切ったりとかですね、またはそういう相手がもし噛みついてきて攻撃した場合ですね、そういった時にですね、血液による感染が考えられるということですよね。だからなるほどなと思いました。だからただ単にそういう人をボカンってやってしまえばいいっていうかもしれないんですけども、例えば噛みつかれたりとか、手に怪我した状態で血液相手と接触したことによって血液の感染をもらってしまうということが書いてありました。こういうことを言う護身術の方は多分自分の中ではこの方が初めてだったと思いますんで、なるほどな、ちょっと勉強になったなと思いました。ですから直接相手と殴り合うのが、そういうリスクもあるってことですよね。だから、そういったいきなり発狂して手を出してきたりとか殴ってきたりとか暴力振るってくる人間っていうのは、生活が進んでるんで様々な感染症になってる可能性があるってことですよね。ですから、そういう人と直接殴り合ったりとか、対峙で何とかしようとした場合にちょっとリスクが高まるっていうことですよね。ちょっとした豆知識にはなったなと思いますね。そういう点でね、ちょっと斬新だったなと思ったんで、今回ちょっと本の紹介と合わせて紹介してみました。Amazon で買えますんでね、笠井正彦さんの関節護身入門っていうやつですね、非常にこれはおすすめでした。以上です。ありがとうございました。